風強くなる。そりゃそうそう、こんなにめったにないよ。おや、なんだ。砂？トラックがなんか落ちてすごい。砂漠みたいな。すごいすごい。竜巻みたいになってると右側。おお、本当だ、真っ黒。80キロ制限もう守るのも厳しくなってきた。なんなの赤いライトピロピロしてる。工事じゃない。旗だね。竜巻あったりしてるの本当に。